あなたの肩の診察結果が出ました。私はあなたの肩の状態を良くするためにできる限りの治療をします。安静にしていれば明日の決勝には出られるようになります。出られるならどんな治療でも受けるつもりです。よかったね、翼くん。ただしハーフ30分が限界です。ハーフじゃダメなんだ。明日の決勝はヒューガくんが出てくるんだ。俺もフルに出なくちゃ。そうでなきゃ途方には勝てない。30分を超えて無理をすればあなたの肩は壊れ、完全に治すことができなくなります。翼くん、どんなことがあっても出なくちゃダメなんです。決戦、南葛対東方。俺はどんなことをしてでも明日の試合に出る。なんだ。キャプテンだ。何かあったのか。今夜9時、東方サッカー部グラウンドにて待つ。ヒューガ小次郎。するつもりなんじゃ。北爪監督。俺を試合に出してください。ヒューガ、キャプテン。顔を上げろ、ヒューガ。本当はこんな真似死んでもしたくねえ。だがこの俺を鍛え直してくれたキラ監督に応えるためにも、俺自身が大空翼に勝つためにも、そして東方学園が優勝するためにも、俺はどんなことをしてでも明日の決勝に出なくちゃならないんだ。今まで私は自分のやり方で名門東方学園を作り上げてきた。今回のようなお前の勝手を許すわけにはいかない。分かったか。あんたのやり方じゃ翼には勝てない。打倒南葛に必要なのは理屈じゃねえ。勝つためには俺のシュートが必要なんだ。待ってください。ん？北爪監督。ヒューガさんを明日の試合に出してください。お願いします。
お前ら。確かにヒューガには類まれなる才能がある。しかし東方が目指すのは規律と秩序のサッカー。あんたのやり方じゃツワサには勝てない。打倒なんかに必要なのは理屈じゃねえ。誰かボールを一つ持ってこい。あ、はい。ヒューガ、東方はお前がいなくても全国大会の決勝まで勝ち上がってきた。その主な原動力となったのはフォワードの反町、ミッドフィルダーの沢田、ゴールキーパーの若島、この3人だ。ヒューガ、この場で3人から得点してみろ。もしこの3人からゴールを割ることができればお前を試合に出そう。よし、わかった。ただしこの3人が手を抜いた場合は出場を認めん。私の目はごまかせんからな。いいな、反町、沢田、若島津。はい。夢はごまかせない。ヒューガさんのためにも全力で行くぞ。ヒューガさん、行きます。俺は試合に出る。そして翼を倒すんだ。ずとてつもないシュート。明日のスターティングメンバーを発表する。ゴールキーパー若島津、返事は？あ、はい。ディフェンダー今井、はい。川辺、はい。高島、はい。吉田、はい。ミッドフィルダー島野、はい。小池、はい。松本、はい。沢田、はい。ツートップに反町、はい。そしてもう一人は日向小次郎、はい。さあ、世紀の一戦、南葛対東方。場内の観衆は3万。もちろん中学サッカー史上最高の動員数です。 V3 を目指して頑張ってきた。決勝まで来たらあとは全力で戦うのみだ。今日は翼が怪我で前半出ることができないが、翼のいない穴を各自埋めるつもりで頑張ってくれ。はい、はい、翼、キャプテンとして何か言うことはないか。はい。南葛レギュラーはみんな3年、中学生最後のサッカーがこの一戦で終わるんだ。俺はこの南葛中に入り、みんなとサッカーができたことを本当に良かったと思っている。翼くん、だから勝とう。俺はハーフしか出られないけど、みんなを信じてる。勝って3連覇を成し遂げよう。おお、あったりめや、負けてたまるか。勝ってまた優勝旗を南葛に持ち帰ろう。ああ！東方は日向小次郎を先頭に徹底した攻めのサッカーで来るはずです。だから何よ。翼くんが出場するまでみんな集中して守りに徹するべきですね。学ぶの言う通りだ。前半はとにかくゴールを守るんだ。よし、頑張っていこう。よし。
全国中学校サッカー大会、決勝戦が嫌がおうにも盛り上がる観客席です。世紀の対決の火蓋が今まさに切って落とされようとしています。そしてこの試合では、今大会これまで一度もピッチの芝を踏んでいない日向君が満を持してついに登場。巷では特訓の噂も飛び交っています。この噂が真実ならば、日向君はなんと3年連続得点王の名誉を捨て、まさに打倒南葛、それ一本に絞ってきたということになります。なんという恐るべき勝利への執念、凄まじいまでの行進。いよいよね日向君、新たなサッカー見せてちょうだい。センターサークルには猛虎と呼ばれるにふさわしい闘志満々の日向君。しかしどうしたことか、ピッチには南葛キャプテン翼君の姿が見えません。肩の怪我が相当悪いのか、翼君の欠場で日向君との世紀の対決は見られなくなってしまうのか。いいか、後半翼が出場するまで俺たちだけで全力で戦うぞ。ああ大空翼、なぜスタメン出場してこない。待って三杉くん。さあ急いで。あ、よかった、間に合ったよ。すごい人ね。うん、全国大会の頂点を決める一戦だからね。始まるよ。いよいよね。さあついに決勝戦、南葛対東邦世紀の一戦のキックオフ。ここからはもう一瞬たりとも目が離せない、瞬き禁止の世界へ突入だ。大歓声の中、ボールは日向君から澤田君へ。日向君も動かない。行くぞみんな。はあ、大空翼、お前が出ないというなら力ずくで引きずり出してやるまでよ。くらえ南葛。あと9分、センターサークルの中からいきなりシュート体勢に持っていった。ボールは一直線に南葛ゴールへ向かっている。すごい、これはスーパーシュート。しかしポストに阻まれた。だがキーパー森崎くん、唖然としたまま全く反応できない。スーパーシュートの前にただ立ちすくむしかない。そしてポストに激突したボールはシュートの凄まじいまでの勢いにパンクしてしまいました。あまりの出来事に大観衆も言葉を失うしかない。これが猛虎小次郎の底力、噂の秘密特訓は本当だった。翼、これはお前を倒すためのシュートだ。すごいシュートだ。みんな、ボールが破裂そうなんて。ヒューガはあんなすごいシュートを持っていたのか。何言ってんだ、この決勝戦は翼が出られないもん、俺たちが頑張らなくちゃならないんだ。試合が始まったばかりだっていうのに、そんな弱気になってちゃ方法に風っこないぜ。ああ、石崎の言う通りだ。この決勝戦は俺たちが頑張らなくちゃいけないんだ。そうだ、よし行くぞ。日向小次郎徹底マークだ。ああ、みんな頑張って。さあゴールキックから試合再開。キーパー森崎くん大きくボールを蹴った。ボールは伊沢くんへ。よし行くぞ東方。ふっ、翼のためにも俺たちがやるしかないんだ。あと、ここで反町くん果敢にボールをカット。素早く澤田くんにパスをつないだ。一年生ながらテクニックのある澤田くん、しかし木杉くんがボールを奪いに来る。両者の奪い合いだ。これを澤田くんフェイントで抜いた。みんな戻れ。ゆうなくん、素晴らしいドリブルで自ら攻め上がります。東邦伝統のシステマチックなサッカーに日向君の破壊力が加わって、今東邦は完成形、パーフェクトスタイルとなった。翼、何としてもお前をこのピッチに引きずり出してやる。
くらえ俺のタイガーショット。ダートヒーフ、またもやスーパーショットで南葛ディフェンス陣を蹴散らした。ゴール決まった。前半わずか7分で早くも1対0、東邦学園リード。ゴールはゴールネットを突き破った、やはりすごい威力だ日向君のスーパーシュート。翼、この俺のタイガーショットを見たが、今の俺は絶対にお前には負けない。すごい日向小次郎、恐ろしい男だい。さすがだわ日向君。監督、行きます。翼君、ダメよ翼君、ハーフだけだってあれほどドクターが言ってたじゃない。しかし翼、石崎たちも頑張ってる、もう少し任せておこう。みんな頑張ってくれ。南葛のキックオフから試合再開。1点を追う南葛、さあどう攻めるか。翼のためにもこの前半は俺たちで頑張るんだ。俺に張り付いても無駄だ。何？プレスをかけろ。小池君がスライディング、こぼれたボールを拾ったのは日向さん、沢田君だ。そして地方中学にパスが通った。シュート体勢、本日3度目のスーパーシュートが発動。こんなこと止める。ゴール、東邦追加点、2対0でリード。恐るべきシュートの威力に真っ向勝負を挑んだ石崎君でしたが、ボールごとゴールネットに叩きつけられた。キーパーの森崎くん、全く反応できない。くそー、なんてボールだ。ビビるんじゃねえ森崎、点を取られたら取り返せばいいんだ。日向小次郎、私はお前のサッカーを受け入れられないが、やはりお前の力はすごい。翼、早く出てこい。早くしないと取り返しがつかないほど南葛はボロボロになるぞ。俺だって出たい、今すぐ日向君と戦いたい。日向さん、翼、俺はお前を必ずこの場所に引きずり出してやる。これ以上決めさせてたまるか。絶対止めてやる。ゴール、東邦日向君の勢いはとどまることを知らず、堂々のハットトリック達成。ここで前半終了。東邦2年連続の王者南葛を全く寄せつけず、圧倒的な強さを見せ3対0。その日向君、立ち起こったかのように今高々と手を挙げた。これは勝利を確信する V サインか。出てこい翼、お前の体調がベストでないのは百も承知だ。だから俺は3点、4点、5点、この試合とことん南葛を叩き潰す。日向君、俺は君の挑戦を受けて立つ。後半、俺はこの体がぶち壊れるまで全ての力を出し切ってみせる。
園との決勝戦前半、ものすごい威力のタイガーショットが炸裂。俺たち南角中はヒューガ君に屈辱のハットトリックを許してしまう。悲願の3連覇のため、俺たちは後半に全てをかける。絶対負けない。この体が壊れても必ず君を倒す。次回キャプテン翼執念のドライブシュート、お楽しみに。明日を目指してゲッゴール。積み上げる自分の高さは誰にも決められない。込み上げる自分の弱さを誰にも見せられない。ああただ負けたくない、その気持ちで。ああ今進むよ。飛んでくる小石を払って倍の速さで返す。病んでいる小鳥を拾って大きな空に返す。負けたくない、その気持ちで。ああ今進むよ。 No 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 今出せる全ての力で。後悔はしたくない。今出せる全ての力で最高の勝ち。この番組は ABEX モード、コナミと、ご覧のスポンサーの